パフォーマンスラジオマンデー。いやー、週の最初の月曜日だね。本当にみんな生き生きと明るい声でラジオをしている DJ の声が聞けてみんな幸せだね。あの、突然なんだけどね、今 DJ やってる伊集院光さん死ぬよ本当に。だってね、俺ね僕ちんね、昼の11時まで韓国にいたんだよ。俺韓国って韓国だよね。韓国にいてキムチ食ってたよ。テレビの取材でキムチもりもり食ってて、いまだにね、キムチ臭いんですよ。元気かどうかはそれは別なんですけど、すごいスケジュールなんだから。俺金曜日から金曜日に日本テレビでスポーツニュースやってて、スポーツニュースが12時半に終わって、でその後反省会とかやって、だいたいこの日本テレビを出たのが1時半ぐらいなんですよ。ほいでいて次の朝日本テレビに5時半入りなんですよ。ほいで5時半から成田空港に向けて行って、でいて成田空港を着いて、これそのまま韓国ですわ。ほいで土曜日1日韓国で、土日、土曜と日曜で1時間番組を4本撮り韓国で4本撮りで、それもロッテワールドの絶叫マシーンに挑戦っていうコーナーがメインだから、ぐるんぐるんジェットコースター乗っかって、ほいでいて4本撮りで、毎週分全部で4週分食事のシーンが2回ずつぐらいあって、もりもり食事して、ほいでいて今日の昼まで韓国撮ってて帰ってきてね。俺ね、この殺人スケジュールね、やや殺人気味スケジュールだったのを致命傷にしたのが、金曜の夜ね、その日本テレビを出てから朝までね、バッティングセンターにいたんだ俺。なんか朝、それもね秋季キャンプなんで俺ね、バッティングセンターこれは家に帰っても寝ちゃうだろうと、寝ちゃったら逆に成田に行くのは起きらんないから、体を起こしとく程度にああいうカッキンカッキンうるさいところに行こうかと思ったら、俺何考えてるのか分かんないけどね、300球打ってんだよここで。これは仕事じゃねえんだよ。事務所が組んだ段階では半殺しスケジュールなのに、俺が殺人スケジュールにしちゃったんですけどもね。まあ多分ね、順調なペースでいくと今日ね、時報一回聞けるかな、聞くか聞かないかぐらいで死ぬね。ほにゃはとりあえず行ってみましょう。アップスー伊集院光る深夜のバカジーカラン。はい、こんばんは、伊集院光るです。伊集院光っていう字も薄くなってるけどね、俺の中にね、字で言うと伊集院光っていう感じもかなりフェードアウトしつつあるけれどもね、風前の灯火だけれども、おいで俺ね、多分ね、頭悪いんだわよく考えたら。でいてこれ3時まで今日生放送やるでしょ。そしたら明日の朝のスタートが笑っていいとこなんですよ。でこれが10時入りでスタジオアルタなんですよ。それで12でスタジオアルタで、当然のごとく、まあ増刊号の分も含めて2時ぐらいまでやるじゃないですか。で2時から夕方の5時まで仕事の休みがあるんですけど、なぜかここに友達とボーリングが入ってるんですよ俺。これ仕事じゃねえのに、マイボール買ったからっていう理由で。死ぬな、死ぬと思うよ僕は。ボーリングのピンを持ったまま。でもすごいんだよ、普通ね、海外ロケをちょっと甘く見てたのがね、海外ロケ行く時って日頃僕は大体1日ね5、6時間しかないんですよ、長くても。だから海外に行くその飛行機の中で寝れば場所選ばないからいいかと思ったら、間違ってるよ場所が。韓国ねすごいんだよ、日テレに集合して成田に行くまでが車で3時間かかってるのに、韓国成田から2時間なんだよな。だから成田、千葉県成田市に対して韓国、俺のイメージではね、練馬区ぐらいの位置にね、結構ねあるですよ。まあそういうですね、韓国でですね、またさらにまあ自分に迫ってる式をさらに早めるようなこともしてきたんで、そんな話もしながら行こうと思うんですけど、とりあえずはですね、ファックス、私が生きてる間中開けっぱなしにしておきます。で私が死ぬと同時に弔電を受け付けたいと思いますんで、とりあえずファックス番号を言っておきたいと思います。東京03-5563-1960、東京03-5563-1960。まあ後ほど何こういうの呼びますとかもやりますけど、とりあえず当面の間は開けっぱなし
話なんで、バカじゃねえのお前、バッティングセンターにいたの見たよとかも含めてね、お前の猛烈な打ち方な、暇つぶしに行ってるくせに、俺バッティングセンターで最初の3セットぐらいやってから豆ができちゃって、ほいで4セット目でバッティンググローブ買ってんだよ。ほいで明け方にバッティンググローブ下ろしたてのやつ破れて帰ったんだよ。なんだよ俺、日本シリーズ出んのかよ。まあそこで、ファックスもですね、ハガキもですね、読まれた人にはですね、アップス特製ステッカー、これも絶対読まれた人には、なかなかいいというハガキには、伊集院光のアップススペシャルカード、最後参った、もうやめてくれ、殺せば殺せというハガキに関しては、もらってびっくり、風小僧グッズ。まだ一回も出ないよね、風小僧グッズってね。大体風小僧グッズって何？知らないね。風小僧グッズって言ってさ、これがさ、アクセサリーとかならいいけどさ、本当は生そばだったりしたらやだよな、家来ちゃったらな。まあ1曲目かかってから1曲目いきましょう。シャミダレクイズさんでマイベイブ、君が眠るまで。ほんでね、あのね、昨日のね、何笑ってんの、もう笑うようになっちゃった俺。昨日のね、夜のだいたい予定としては10時ぐらいで撮影終わって僕は寝れる予定だったんですよ。全て終わる予定が2時になった理由っていうのすごいで、2時になった理由は、韓国で美味しいチゲ鍋ってあるキムチ鍋、キムチ鍋を食べるっていうのを私は取りに行ったわけですよ。昨日の夜の最後のシーン撮るわけだったんですけども、そこのところになんかお店の親父がすごい日本のテレビが来てるっていうんで奮発しちゃって、生きてるタコを入れたいという話になったんですよ。で、あの生きてるタコを入れてその上にキムチ汁みたいのをかけてドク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 そのまま煮てしまおうっていうことで、それを最初から最後まで撮ろうっていう話をしてて、これマジですごい話なんだよ。で、鍋の上にいろいろ野菜とか魚介類をいっぱい入れるために、その親父が、このタコじゃなきゃ嫌だって言って、親父30分探してきたタコだ、その辺の市場みたいなところを、同業者の中からボコって置いて、その後、カメラのセッティングとかをしてて、で、俺は打ち合わせをしてる間に、このタコが逃げていなくなったんだよ。あのね、誰も見てない隙にいなくなったんだよ。こじんまりとした4畳半ぐらいの店なんだよ。で、そこにいた、でかい、その、で、他にも生きてるタコがいっぱいいるんだよ。だけど、その前にすごい吸ったもんだがあったわけ。その親父が日本から来て、うちのタコがこんなもんだと思われるのは絶対に嫌だから、その一番でかいタコを、それも、しかもその仲間内の中で、タコの仕入れだけは間違いないっていうやつを、夜中に叩き起こして、それも、その親父、背広、テレビ出るんで背広来てるのに、表出てって帰ってた時には、右手にタコをぶら下げて、ね、生のタコをわしづかみにして持ってきて、で、それを鍋の上に乗っけといて、本当にね、打ち合わせとか、してたのはね、5、6分の間にねえ、いねえんだよ。ほいですごいのが、いないってどっか行ったはずだって言うんだけど、どういう言い方したらいいのかな。あのさ、店が小さい店でこう靴脱いで上がる、靴脱いで座敷みたいなのが上がるじゃないですか。その靴脱いでワンステップ目の縁側みたいなのがあるじゃないですか。その下の方のところでぐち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 って音が聞こえてるんだけど、確かにそこにタコはいるんだけれども、どんな奥に入ってるから、変な話、この店を壊すか、壊れなきゃもう取れねえんだよ、このタコは。ほいで、この親父が、またそのタコの専門のやつのところに行って、俺のその店の名に恥じないタコを持ってくるって言ったっきり40分、戻ってこないよ。帰った時には、また片手にタコ持って、それからとって大騒ぎですよ。んで、1時ぐらいにホテルに帰ってきて、寝りゃよかったんですけどね。カジノ行っちゃったんだよ、俺。韓国カジノあるじゃないですか。で、あの合法的にカジノあるじゃないですか。で、カジノ行こうかって話になって、ほいで、あの韓国のまあこう島とかなんかその専用のところに行くと結構あるらしいんだけど、その韓国の中でいいカジノっていうと、なんとかかんとかホテルっていう有名な リージェンシーホテルだっけ、なんかそのでかいホテルの高級ホテルにしかないとか言うんですよ。でそこに行こうっていう段になったら、タキシードとネクタイだか、ジャケットとネクタイがいるとか言われて、でジャケットはまあ勘弁してもらえても、今日ちょっと蒸し暑いからジャケットはそれで着なかったって勘弁してもらえても、ネクタイはダメだっていう話になって、それでしょうがねえから、ネクタイ状に紐を縛ったりとかしながらね、ね、あの布なんだけれども、なんとなくアスコットサイズ見えるんじゃねえかとか格好でな、もうほぼ仮装の状態でそこに行ったですよ。行ったら誰一人ネクタイとかしてないですよ、別に。もうテレンテレンの偽ミッキーマウスのシャツとか着てるんですよ、みんないる人が。おい、中入ってカジノやってて、でいてね、嘘は、それカジノがね、すごいね、そんなみんなテレンテレンのね、洗いっぱなしみたいなミッキーマウスのシャツ着てるくせにね、ディーラーっちゅうんですか、配ったりとかさ、ルーレットとかをカラーって入れる人いるじゃないですか。この人がめちゃくちゃうるせえやつがいて、でいて、俺が
こうルーレットやってたんですけど、ルーレットに例えば1000ウォン、だいたい200円ぐらい、ね、200円ぐらいをチップでかけるじゃないですか、ポンってかけるじゃないですか。そうすると、あの要するに番号1個必ず当てちゃうやつは36倍になるんです、当たると。でいて36倍ぐらい、1枚が36倍ぐらいの大儲けをした時っていうのは、この人がね、ありがとうって言うんですよ。必ずそのディーラーの人がありがとうって言うんですよ。でも何をありがとうってのか分かんない、お前取られてありがたくないじゃんと思うんだけど、ありがとうありがとうってずっと言ってるんですよ。で、なんだか分かんない、ずっと待ってると周りのやつがどんどん増えてきて、そのディーラー仲間が全員でありがとうありがとうって、要はチップをくれってことらしいんだけど、でいてそれをずっと無視してると、俺も今までもう負けてるから、こんな一回当たったぐらいであげたくないじゃないですか。そうするとなんか一番日本語ペラペラの一番偉いディーラーみたいな人が来てて、あの 当店 の, ホテルのカジノに関しては紳士だけが来れるところなので、そういうのを拒むようなお客様は帰っていただいて結構ですって言われるのよ。全て紳士だと、来てるお客さんは紳士だと思うからこそ遊んでいただいてるんですからって、横でテレテレの T シャツ着てるやついっぱいいる中だよで言うんだよ。思い出いてしょうがねえからチップ渡すじゃんさ。そうそう、次にコーラを頼んで、コーラを飲みながらプレイしてて、そのコーラの置いてるんじゃないんだよ、そのルーレットの台に置いてんじゃなくて、ルーレットの台に空中ではみ出てるだけで、またその人が来て、紳士のお客様だけを対象にしておりますので、空中はみ出しとはいえと、まあ空中はみ出しとは言わないまでも、空中はみ出しとは とはいえ、そういうようなあのエチケットの守れないような方は帰っていただいて結構ですなんて抜かすんですよ、言うんですよこの人たちが。あ、そうか、じゃあ紳士の人なんだな、しょうがねえなと思って、何かやるたびに必ず来て、例えばこうやってあのチップで角のところとかやってると、またその人が来て、紳士、また紳士たち、しょうがやろう、紳士紳士言われるんだよ。でいて、あのジェントルマンの人だけを対象にしてます、そういうのやめてくださいって、ちょっと隣のやつとさ、面白いこと言うじゃん、俺だってさ、またスタッフの仲間と言ってんだからさ、ただあの何30にかけるだけじゃなくて、江川って言ってかけたりとか、その程度ですよ、その程度のギャグは言うじゃないですか。江川、あの当店はうるせえよ、何も言わないでかけなきゃなんのかよってぐらいやってんだよ。おいでいて、その後もうね、とにかくじゃあもういいやって、自分のチップ使い切るまでもうしょうがないよ、紳士ってのはどうも何も喋らず黙ったまま喜びもせずね、チップをかけてもらったら金を渡しっていう、そういうのやってんだろうなと、どんどんやって、もうこれ以上怒られたくねえなと思って、もう周りのやつだとかそういう感じでやってるからさ、これ以上やったら俺紳士じゃないってまた怒られるに決まってるなと思って、そしたらさ、だんだんまたこれも俺を殺す原因なんだけど、明け方までやってたんだよ、その夜中から朝の7時ぐらいまでやってて、したらそのお腹空いてくるわけだ。それでいてメニューとかあるんだけれども、ここでさちょっと失敗したらさ、何か注文間違えただけで紳士じゃないから怒られるじゃんか。で俺らはとりあえずみんなで一人話で4人ぐらい行ってて、みんなで一人話だから、これ何頼んだら、だいたいメニューをもうもらって少し迷ってるだけでもきっと紳士じゃないって言われるだろう。でも俺らは紳士の食い物が分かんないから、最初から決めとかないと、メニューを開いた時にもうそれで迷ってまだ警告だ、もうイエローカードは何枚ももらってるしね。おいでいてこうどうしようかなんて、あのみんな分かんねえだ、紳士の食い物が、あれじゃねえか、あのリッツの上にレーズンバターが乗ってるやつ、あれはあるんじゃねえかとか、じゃあ向こうではリッツってことは通じるのかとか、あれなんじゃねえかとか、いろいろ言いながら、あのなんだろうなって、そういうなんかずらっと並んでないけど、オードブルとか、生ハムメロン、生ハムメロンはどうも紳士食ってそうじゃねえかなんて、あとマッキントッシュのキットカットはどうだとか、それは別に紳士じゃねえだろうとか、みんなで話しながら、一応落ち着いたのはきっとサンドイッチとかは紳士どこでもあるし、まあこう掛け事をやりながら、もともとでポーカーやりながらね、サンドイッチ伯爵っていう人がね、こんなことを知ってて何のためになるのかわかんねえけど、サンドイッチの初めてっていうのはポーカーやってる伯爵が食べ出したものだからっていう、なんかみんなが雑学を出し出して、そうだ、もう開けて速攻サンドイッチを頼めば、俺らもさすがにあの塩ビ服の親父に怒られないでも済むなと思って、でメニューをバニーガールのお姉ちゃんに頼んで、メニューってね、へい、メニューって言ったら、メニュー持ってきてパッと開いたら、一番上にうどんって書いてあるんだよ。もうさうどんじゃねえか、これ俺、あの
どんって書いてある。ひらがなで、それも、ひらがなでうどんって書いてあって、その後に、なんかハングル語が書いてあって、ヌードルなんて書いてあるんだよ。その時に、カツ丼、ね、どんどん書いてあるんだよ。で、オムレツって書いてあってね、でいて、なんだこれやろうと思って、もう、なんでもいいんやねえかと思って、カツ丼って頼んだら、周りのやつも、周りにいた新種風の日本人も、怯えてたらしくて、全員がどんどんカツ丼、カツ丼って書いてあって、俺もカツ丼、朝飯だカツ丼って言い出しちゃって、そしたら、バニーガールの姉ちゃんが、両手に4個ずつカツ丼持ってたんで、お待ちどうだよ、お前さ、定食屋のおばあと一緒やねえな、な、全然死んじゃねえんだよ。待って、あーいって持ってきちゃったでさ、ほいでもうカツ丼の横ではご丁寧に丸ずきちゃったくわんなん、こいだってさ、それガツガツ食いながらさ、もうカジノやってんだよな。俺は、その時にさ、みんなが頼んだらさ、大勢になっちゃったもんだからさ、全然怒んねえんだよ。ご飯粒飛んでるやつとかいるんだよ、ペソの上のところに。俺なんかたくあん飛んでさ、たくあん飛んで赤って方に置いちゃってさ、で玉が測れと思ったらたくあん2枚もらったりしてたんだから、たくあんばいです。あ、ちょっと調子乗っちゃったな、今な調子乗っちゃったな。もうね、ダメ、舐められちゃダメ。ああいうとこ行ったらもう絶対舐められちゃダメ。ねえ、曲 CM、 じゃあ一回 CM。 アプスウルトラパフォーマンスラディオマンデー順位ヒカほーでもね、あのね、韓国の人たちはね、力強いね。で、それ何が力強いって言っても食べ物がすごくてさ、南大門、南大門っていうのはな、ね、南大門っていうところに行って、そこにね、市場がずっとあるわけよ。東京で言うとアメ横みたいな、本当にね、雑多な市場で、ブラジャー売ってる横でサバ売ってるようなとこだよ。そういう、こう、屋台がいっぱい出て、ずらーっていう通りがあって、その中にこう、屋台の飲み屋みたいないっぱい出てるわけで、すごいいっぱい出てて、キムチが山積みにしてあったりとか、なんか煮物が出てたりとか、煮込みが出てたりとか、生きてるタコが張ってたりとか、そこもタコなんだ、なんか、韓国タコ生きてんだよ、そういうところで、出てくる料理とかもすごいね、あの雑な生きてるタコをその場で包丁で粉砕しておいでいて、ニンニクを割って切るんじゃないの、もうバラバラに割って上に乗っけておいでいて、酢味噌だれみたいのドバってかけただけで、でタコは傷口に酢味噌だれが異常に染みるから、すごい勢いで足だけ右へとか頭だけ左へ逃げていくっていう状況の刺身と言ったら道場六三郎がかなり怒るようなタコの刺身とかを売ってて、食べてるのが女子高生なんですよ。そういうアメ横とかでおっさんが食べてるのわかるんですけど、女子高生がね、そういうのをね、もりもり食ってるんですよ。で、道行く女子高生たちがスナック感覚でこうパクパクグミみたいなものを食ってるわけですわ。なんかこう紙コップに入ったグミみたいなのちょっと湯気が出てるやつなんですけど、こうパクパクひょいパクひょいパク、まさにスナック感覚で食べてるんですよ。で、近く行ってみると何なのかなと思うとね、それはね、蚕の幼虫を煮たものなんだよ。ね、それをね、割と女子高生がね、いわゆるコギャルだ、コギャルが、コギャルがね、超うまいって言って、結構ね、超うまーって言いながらね、食べてんですよ。それを見てね、やっぱりね、こういう国はやっぱり、あそこでなんか携帯でもすごい伸びてるんでしょ、ものすごい伸びてるんでしょ、ね、分かったようなこと言ってるけど伸びてるんでしょ、だからそういうね、感じのね、ものだったな。で、なんか違和感があるものとかがね、いっぱいあってね、ああいうとこ行くと楽しくなるね。あのね、あともう一個違和感があったのがね、結構ショックだったことが一個あって、プロ野球僕大好きじゃないですか。向こうはロッテが、ロッテ、日本はロッテはマリーンズじゃないですか。元はロッテオリオンズじゃないですか。でいて、ロッテのオーナーっていうのは巨人ファンらしいんですよ。重光オーナーっていうのはすごい巨人ファンらしいんですよ。ほいでいて、すごい巨人ファンでチーム持ったけれども、日本はもちろん巨人があるから巨人ファンだから、日本のチームの時は普通にオリオンズっていうふうにしたわけですわ。全く同じユニフォームで、あまりにファンだから、韓国のロッテはロッテジャイアンツっていう名前なんですよ。それってオリオンズちょっとかわいそうな感じなぁ、するなぁと思いながらね、見てましたね。でね、あのスポーツ中継見ててね、その時にね、たまたまね、あの韓国のサッカースタジアムの前通ったらね、俺らは
韓国か日本かどっちかがワールドカップが今誘致できるんじゃないかって言って、要するにもうすごい緊張した戦いで、とにかくワールドカップ日本に呼びたい、ね、向こうは韓国に呼びたいって言ってて、ほとんど均等で差はないとか言ってんじゃんか。韓国なんかね、もう日付も入れてポスター貼るんだよ、ね、いただきーっていう感じのね、どこの国が勝つかなみたいなノリのポスターとかやっちゃってね。でそこのところでね、プロのサッカーチームはね2つ試合やってんの。片方はね、なんとか青龍って青い龍だからね、多分名前を言うとねブルードラゴンだと思うんですよ。なんとかブルードラゴンなんですけど、もう片方の方がチンタオってあるじゃないですか、青い島と書いてチンタオね。あのチームの頭は鹿島アントラーズでいうところ、鹿島はチンタオなんですけど、その後に海牛って書いてあって弱そうだよな海牛っていうチーム。まあね、あの韓国ね、すごい近いし安いんでね、一回ね行ってみるといいですよ。でそれからと気をつけた方がいい、ロッテワールドなんですけど、ロッテワールドっていう室内遊園地のでかいのがあるんですけど、ここはねハイパー花屋敷、あのグレート花屋敷、デラ花屋敷、あのべっぴんとデラべっぴんでいうところのデラ花屋敷だから、あのねパッと見るとねものすごいでかい花屋敷なんですよ。っていうのはちょっと見そんなに大変そうな絶叫マシンとかないんですよ。パッと見て割とチャッチーとまだ言わないけど、まあちょっと花屋敷がデラックスになったようなんですけども、あそこの国はね刺激とかに異常に強い国なんじゃないかな。俺思ったのが信じられないで、だって木馬みたいのにこうあの木馬のあの馬の後ろのところにトロッコがついてて、木馬がこうやって引っ張ってるやつがユンユンユンって来るわけですよ。でいてそれのところにこうやってまたがって、おいでいて前にあるバーを持つわけですよ。おいでいてキンキンなんて自分で鳴らせるから、キンキンって鳴らして木馬がスタートしたら、だいたい時速2メートルぐらいで動くと思うじゃん。フルスピードで走り出すもん急にもうだってあの片輪浮いちゃってんだね、その木馬が。俺だってメリーゴーランドみたいなもんだと思うじゃねえかよ、そんなのさ、子供だと思うじゃねえかよ。あの作り物のウサギとかが手振ってんだけどさ、もうさようなら死んでくださいっていうぐらいのスピードで走ったりとか、であとでいてもう俺は腰痛いし、これ絶叫マシンとかダメだからって話にして、絶叫じゃなさそうなの行こうって話したら、あの AD のことがさ、でもよくわかんないんですけど、まさかあの木馬がフルスピードで走り出すと思いませんでしたから、僕大丈夫だと思ったんですけどって、あっちの方にですねホーンデッドマンションみたいな、なんかホーンデッドハウスっていうのがありますから、それに乗りましょうかって言って、あれだったらあのお化け屋敷みたいなもんですから大丈夫ですからって言ったら、あのホーンデッドマンションのさ、あんには乗るとセーフティーバーが私が下げるっていうのと全く同じ椅子なんですよ。で全く同じやつがこうやってぐるーってこう来るわけで、ゆっくり来るわけですよ、ゆっくり来るんですよ。で全く同じような乗り場のところで乗って、ほいであのなんかこう暗闇の中にぐーっと入ってくるじゃないですか、みんな手振ってカメラが手振って暗闇入るじゃないですか。暗闇行って、10秒後ものすごい高速回転が始まるんだよ。これがもう粒ジュースだったら美味しくなっちゃうような回転が、もう俺は地球ゴマかっていうような状況でぐるるるるるるるってバレちゃって、で横のところでカメラさんも大体ロケハンして普通乗るじゃん、しないで乗ってるから、カメラさんのあのレンズが俺の頭のこめかみとかにゴンゴンぶつかっちゃって血にじんじゃってんだよ。加減がわかんねえんだ。だってさ、その周りのところにはホーンデッドマンションみたいにいろんなの特殊効果で作った幽霊の人形とかあんだよ。見えねえ見えねえ、残像で糸引いちゃってんだな、そのすごいスピードで俺発電機につなげられちゃうのかと思うぐらいのスピードでぐるぐる回っちゃってさ、降りたやつらがまっすぐ歩けないようなスピードなんだね。そんなのばっかりだもんな、弱っちゃったですよ、ね、曲言わよか曲ね。ですね、アムロナミエさんで、ボディーフィールズエグジット。新コーナー筋肉番付。あるの深夜のバカ字から始まって3週目ですか、3週目にしてですね、テコ入れです。はい、コーナー変えるかお前がやめるか、ね、コーナー変えます早くも新コーナーということでですね、筋肉番付っていうコーナーなんですけど、これはね今テレビで筋肉番付ってやってるじゃないですか。あの頭脳よりもこれからは筋肉の時代なんですよ、ね、頭の良かったやつよりも体の強かったやつの方が偉いわけです。あの腕立て伏せなんかいっぱいできても、ちょっと前までは別にな、あの腕立て伏せを社会でやることなかったんですけれども、最近はですねちょっとテレビにも出れたりするんでですね、ちょっと振り返ってみるとですね、あの僕らの学校時代とかにもですねいたんですよ、筋肉だった人、もう脳までが筋肉だった人ですよ。
大体頭のこう周囲の大きさが50センチで直径がまあ直径30センチだとすると、大体骨が15センチぐらいで で残ったところには筋肉が入ってたりする人が、あともしくはスーパーボールが入ってる人がいましたね。でそういう人のことをいろいろですねみんなからハガキにもらいたいってことなんですよね。あのねこれね思いついたねきっかけでねいたんですよ筋肉な人がね、まあ、名前は豊岡君としておきますけれども、これは全くの仮名ですね。あのよくいる名前の中からチョイスしましたんで、クラスに一人や二人はいる名前として豊岡君を僕はチョイスしたんですけど、彼はねすごかったですね。もう本当に喋る筋肉でしたね。でいてねすごい豊岡君の思い出で覚えてるのが、高校の時にマラソンの授業っていうのがうちは野外マラソンだったんですよ。あのうち の東京都立足立新田高校の横には隅田川が流れてて、その隅田川の川っぺりのところに道があるわけですわ。あの普通土手とかじゃなくて川を横を壁があって、その壁の手前がすぐに道、うまく言えねえな、どういったらいいのかな、あの要するになだらかに斜面で降りてくるんじゃなくてストンって川ってあるじゃない。でその川っぺりの道をこうやってずっと走るんですよ。2キロとか4キロとか嫌なわけですわ。で彼は脳みそが筋肉なのにもかかわらず、こらえ性はないんで、マラソンとかすごい不得意だったんですよ。不得意な人で、マラソンとか、俺、もう、その当時でもう120キロぐらいあった俺と同じぐらいのスピードで、足りーなーって歩いてると、そこが近所の小学生の遊び場になってて、そこのところで、補助付きの自転車に乗ったガキが3人ぐらいで、シャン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 って走ってきて、さーるって言って、もう、まあ、その時、豊岡くんの耳に聞こえたのは、どっぷら箱がね、さーんって聞こえたんだとは思うんですけど、その時に豊岡くんがチッショーってダーって走っていって、あ、でも彼はあのこうすると子供をすごく虐待してるように見え、あのこの後想像しちゃうじゃん、違うんですよ。子供には優しいんですよ。でも怒りの収め方は知らないんですよ。ブワーってその3人組の自転車 の子供を追っかけて、ガキとはいえフルスピードで自転車こいでるのにすぐに追いついて、で子供を殴るのかと思ったら子供をガーって捕まえてそっと下ろして、その自転車を一台一台川に投げ込んでいくっていう、ドッボーンドッボーンドッボーンっていう、もうそいつはね、エピソードはね数限りないよな。高校の体育大会みたいのが、その足立区の高校が全部集まった体育大会があって、で彼はあのルールとかダメなんですよ。ただ筋肉な人だから、だから割と競技とかにも向いてない人なんだけど、うちの学校はね、あのその陸上大会みたいな時に陸上部があんまり盛んじゃなかったから、ハードルとかマラソンとか何千メートル走何百メートル走っていうのはいるんですよ。幅跳びとかそういう基本的なのはいるんだけど、ハンマー投げとか砲丸投げとかああいうなんか専門的な学校じゃなきゃやんないじゃん、槍投げとか、ああいう選手がいなくて、とにかく誰か選ぼうかっていうことになって、この豊岡くんが豊岡くんこと筋肉がねもしくは横綱がね選ばれたんですよ。選ばれて、それもすごいでかいそのクエグランドを借りて、全部の学校の応援団がドバーって来てるわけですよ。でいて、あのきちんとしたあのその学区内の一番いい放送部のやつが、フィールド中央では今ゼッケンナンバー何君の第一投ですとか言ってて、またすごい記録とあるの大騒ぎになってるわけですよ。その区の学校のプライドをかけてる戦いの中で、みんながもうそれぐらい年齢だから本格的になんていうの、あのアンジャン本願投げの本当のホーム、虫歯が痛いよみたいなフォームあるんじゃないですか。あのほっぺたんとかでペタッとくっつけて、これでうーって投げてる中に、豊岡くんはついでに今日は何番足立新田高校2年豊岡くんですって言ったら、まずその投げる円のところに入った後に、豊岡くんセットポジションセットポジションで一回二塁ランナー見てんですよ、いないんですけど、ね、おいでいて基本も何もないね、ダイナミックなオーバースローでハンマーっていう感じ投げたですよ。そしたら区で1位っすよ、ね、区で1位っすよ。で豊岡君の投げ方がその時どれぐらいすごかったかっていうと、砲丸投げは全部で3回投げられるんですけれども、2回目と3回目は手が上がらなかったですから、あの出れないで棄権してましたから、それでもぶっちぎりで専門に砲丸やってるやつよりも3メートル向こうぐらいまで投げちゃって、もうどんちぎりで1位だったんですよ、この豊岡伝説としては。なあ、こういうやつね必ずいるでしょ。中学の時もいたもんね。中学の時はね、久保田と杉山っていうね、これまた日本で1番目と2番目に多い名字からチョイスしてるんですけど、あの本人聞いてたら悪いじゃないですか。あの久保田と杉山っていうのがいて、あ、これ小学校だ、小学校6年、小学校6年の時にこいつらはもう筋肉の兆しを見せてて、あのね当時ね
みんなのとこはなんつうんだ、あの聞いてる市民のとこではなんていうんだ、あの泥棒と探偵に分かれてチーム戦の鬼ごっこみたいなやつ、なんていう、うちの方は圧巻探偵って言ったけど、軽泥系とかいうの、本当うち圧巻って言ったら圧巻探偵って言って、圧巻と探偵に分かれてやるんですよね。あのそういう国家権力とか関係ないんですよ、探偵ですから、ね、別にそう思想はないんですけど、やってて、でいてルールっていうのはこう教室内とかいっぱい走り回って捕まってとか、こう手とかガシッて捕まったら1,2,3,4,5,6,7,9,10 って10の間に逃げちゃえばこれは脱走できるからまた逃げられるんですけど、こう捕まえたらタッチしただけじゃないの、こうやって捕まえて1,2,3,4,5,6,7,9,10 っていう、これをルールがあって、これをね小学校6年の時に3階の教室で、教室は廊下を使ってやってて、杉山っていうやつが、まあ割とクラスではそんなに強くない人なんですよ。この人は実は珍肉ではそんなにないんですよ。この時カジバのクソ力で珍肉風なことが起こったんですけど、久保田っていうのはもう後にボーンクラッシャー久保田と呼ばれるほどの、骨を砕く久保田と言われるほどの珍肉なんですけども、杉山が教室にこうやって、まず俺らは参加しなかった、出口になんかそういうの参加しねえ、もう本読んでる、ほいでそこのところに杉山が追っかけられる側の圧巻の方の杉山がうわーって入ってきて、うわーって捕まっちゃうよってガーッと入ってきて、机の相手とかもガラガラガラとかやりながら、女子とかが何やってんのよとか言うながら、なんかこうやって走ってくるわけよ。で教室の一番窓側の角にこうやってべったり追い詰められて、その後に久保田がもうすごいよ、血管切れんが勢いでね、もうそんなに力入れたらチンゲも生えちゃうぐらいのね、それぐらいの勢いで、うんがーで、久保田基本的にそんなに言葉は喋んなかったですから、あの言葉なんだろう、違う、興奮してる時に、国語の成績はいいものの、興奮してる時はふんがーぐらいに追っかけてきて、で横でこう睨み合いったんじゃん、要するになんていうのかな、バスケのディフェンスとオフェンスの関係みたいな、ちょっとでも右に出たらすぐに右に久保田は行く、ちょっとでも左に行ったら杉山が、捕まっちゃうっていう、この右左こうなんていうのか、ピポッとみたいな状況で動いてるわけですよ。でだんだん久保田が一本二本近づいてくるんですよ。多分子供心に杉山も怖かったんでしょうね。杉山の取った行動っていうのが3階ですよ、3階の窓からでわーって言って飛んだんすよ。3階の窓から下はアスファルトなんですよ。そこに向かって小6ビューンって飛んで下に着地したですよ。着地ってもこうこうなんで、何踏ん張るみたいな、しゃがむみたいな形でドーン着地して、足がジーンと締めてるから、足がジーンとしている。で当時のことを、今も仲いいんで、僕杉山も仲いいんでよく聞くんですけど、あの時どういう光景だったんですかっていう、知ってるつもりのインタビューよろしく聞くとね、自分はこう下に降りた時にものすごく怪我はなかったんだけど足がしびれたんですって。でもその時に思ったのは、あれはチーム戦だからチームにも迷惑かかんなかったし、何より久保田が怖かったと。で下に降りた時にはやっと逃げられたと思って、ふーっと汗を拭いながら夏のこう空を見上げると、上に太陽と重なって人の形の影がどんどん大きくなってくるじゃありませんか、ね、そうです、それは久保田だったのです。あのね、久保田は久保田で、3階からだよ、3階からケツから落っこって、その横のところにケツでダーンってこう横に寝るみたいに落っこってきて、あれーと思って、これ久保田死んだかと思ったら、久保田がうーって起きて手をガー出して、杉山の二の腕をバーッと掴んで、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 ね、10じゃねえだろ、10ってあげたらしいんだよ。まあ今日は亀ですけどね、こういう感じで、あなたの周りにいたいろんな筋肉、脳までもう珍しい肉でできちゃってる人ね、とりあえず今のところ僕の中では豊岡くんが横綱です、今のところ横綱です。でいて番付を作っていこうと。豊岡が東と西ってどっち横綱強いんだっけ、東が強いんだっけ。一応ね、豊岡が東の横綱ね、この後豊岡くん何年か起こしてるし、で名勝負をね、でいて西が久保田くんね、西が久保田くんで、これを任すようなですね、いろんなですね、番付に入ってくる力士の皆さんを送ってくださいね。こういうエピソードがあった、こういう人がいた、小学校でも中学校でもですね、高校でも最近でも構わないです、自分自身でもいいです。郵便番号 107-06 TBS ラジオ伊集院光のアップス、深夜のバカ力から珍肉番付の係まで待ってます。やっと戻って聞いてくれたこの男、ちょっとデブだが夜のラジオ最高、蘇る伝説、ヘルニアも大丈夫、俺の2倍はあるのでっかい、血
つ。いつも話題絶えない美香とアラマ交際、今年中に結婚、ほんとそれもめでたい。ホットマン実は心熱い、肉も熱い姿、誰も彼も聞ける月曜はアプス伊集院だ。人生は学校である。そこでは幸福より不幸の方が良い教師である。みんな悩んで大きくなった。さあ本日皆さんの悩みにお答えしてくれるのは伊集院光先生です。さあまああのですね、豊岡君のようにですね、頭の中にですね、あのスーパーボールが入っていたりとかですね、だからあとあの頭を振ると面白い音がするような人じゃない人って悩んじゃうんだわけですよ、みんな。でそういう悩んでる悩めるですね、子羊の皆さんが私にですね相談のハガキを山のように。でしかもね、他の曜日と比べて特徴的なことはね、本当にね、俺以外には解決できないようなこと、親にも相談できない、ね、家族にも相談できない、ね、学校の先生に聞いたら偏差値がね、下がっちゃう、内心臓に悪く書かれちゃうかもしれない、ね、命の電話も話し中、そういう状況の時に、もう俺のところに書いてくるしかないっていう、前置きがはがき読もうか、いろんなですね、はがき来てますけどね、今日2枚ぐらい行きましょうか。神奈川県川崎市のペンネーム、かぼすさん。最近近所のガキから銀玉鉄砲で狙い撃ちされますそこでお願いです、ミスター DJ 、ね、ガキからバカにされない方法を教えてください、ね、これはまず鉄砲で撃たれたくない、ね、銀玉鉄砲で撃たれたくないですね。それと、もう一つガキからバカにされない方法ね。普通の人は片方だけ解決したらもうこれはそれこそ俺はプチ無茶苦盛況だぐらいのことは言いますよ。でも僕は両方行きますよ、ちゃんと。ね、子供っていうのはね、割とね、大人を舐めてるんですよ。あいつら人生経験少ないですから、大人がどれだけ大変かってよく分かってないですから、これね、子供の尊敬するものになった方がいいんですよ。子供が手放しで尊敬するものっていうのは、だいたいカブトムシとかそうなんですよ。ね、子供は、カブトムシとかはもう、手放しで尊敬しちゃうんですよ。もう、だって、甲虫の王様だぜなんていう勢いで尊敬しちゃいますから、だから、明日から、でかいカブトムシになることなんですよ。もう、いろいろ仮装とかして、でっかいカブトムシになって歩いてたりすると、まず子供はこれバカにしません。でかいよって、うわープラレール引っ張らしてぐらいのことを思うわけですよね、子供としては。と同時に、あなたのそのカブトムシっぷりが上手なら上手なほど、あなたは天然記念物に指定されますから、鉄砲でも撃たれません。これはワシントン条約とかでも保護されますから。だから結論的にはカブトムシになりなさい。これで今一人解決だよ、もう命救っちゃったね。二人目、岡山県、津山市ペンネーム桜島。これ家族の悩みです。家族の今コミュニケーション不足と言われる昨今ですよね。うちのお父さんはとてもオセロが強く、それのみで父親の威厳を示そうと思っているらしく、毎日のように僕にオセロ勝負を挑んできます。確かにお父さんがオセロのみ強いのは認めますが、さすがに毎日相手をさせられると僕も疲れます。父の威厳を保ちつつオセロを毎日やらない方法はないんでしょうか。偉いですね。これもね、難しいんですよね。これね、多分ね、ちょっとした人生相談の、エセ達人だったらば、オセロを毎日やらないで、こう、もうすでにお父さんがオセロ申し込んでくる段階で、チェス並べちゃってるとか、そういうことが考えると思うんですけど、それだとお父さんはオセロしか強くないですから、チェスをやることでは威厳が保てないわけですよ。これダメなんですよ。これは一見解決策に見えてダメなんです。で、どうするかっていうと、第三者にですね、オセロ盤をすごく見つけにくいところに隠してもらうわけです。で、お父さんにオセロの隠し場所の地図を渡すわけですね。そうすると、お父さんは誰もが見つけられなかったオセロを一日がかりで探して見つけるわけです。ね。誰もが見つけられなかったオセロを探したお父さんとしてこの一日は威厳が保たれるわけですよ。ほいで次の日はお父さんとオセロをやってオセロに勝つ、ね、またお母さんが隠す、見つける、ね、そして2日に1遍しかオセロやらなくていい。その上お父さんの威厳は完璧に保たれますから、
それはですね、お母さんがすごく大変だとは思うんですけれども、お母さんにオセロを隠してもらってくださいね、そういうことでですね、このみんな悩んで、大きくなったの係はですね、郵便番号 107-06 TBS ラジオ伊集院光のアップス深夜のバカ力の係まで。本当にね、ふざけたハガキはやめて。このコーナーは俺はこれが本当に命を救おうと思って頑張ってるから、もうこのコーナーのためなら死んでもいいと思ってるから、本当にね、ちょっとした軽はずみの、例えばステッカーが欲しいとか、そういう理由で書いてくるのはやめて。本当にお前の悩みに乗れるのは俺だけだぜ。TBS。もしもし。もしもし TBS ですか。もしもし。もしもし。ファッ。アップスマンデー、何をやんで。TBS ですか。あんなことこんなことどんなこと。みんなの疑問みんなで解決さ。君の頭の血管にどんかい。もしもし。ファイバーのケーブルを直感。超電脳機関。もしもし。移住インターネット。インターネット。あ。企業への嫌がらせ電話の時間がやってまいりました。このコーナーはですね、どういうコーナーかというとですね、嫌がらせもとい、みんながいろいろ他の人には恥ずかしくて聞けないようなですね、疑問をですね、お兄さんが解決してあげようっていうコーナーなんですけど、先週のね、課題はね、東京都中野区のペンネームニューラジパラザウルスさんから、西城秀樹のギャランドゥという歌に出てくるギャランドゥとは一体何ぞやと、一体何だと、ギャランドゥっていうのが名前だとするならば、あまりに聞かないしっていう、一体それどういうことなのか調べてくれっていうことで、私独自のネットワークを使って、普通の人にはちょっとコンタクトが取れないようなね、もう工夫に工夫を凝らしね、ギャランドゥとは一体何なのか。ちなみにさ、俺さ、ギャランドゥっていう歌をさ、聴いてるやつ全員が知ってるものとして喋ってますけど、こういう歌です。もう今ラジオ来たトラック野郎が大喜びだ。今転がしちゃうよ。悔しいけれどお前に打つギャランドゥ、これですね。とりあえずは悔しいけれどお前に夢中、ギャランドゥギャランドゥなわけですよね。その売れた肌潤んだ瞳、ギャランドゥギャランドゥと続くわけですわ。だからこれはまあ普通にこう考えるには女の人の名前なんだろうか。でも別に歌詞ってそういう順番でね、目的語が最後に来たとは関係ないですから、ギャランドゥって一体どういうのかわからないっていうことで、私今回ですね、まずですね、これだと思ってですね、こんなところに電話かけてみました。東京三菱自動車でございます。お忙しいところすいません、はい、ラジオの TBS と申しますけれども、はい、ちょっと番組で資料に使いたくてですね、はい、そちらのですね、お車でギャランというお車ありますよね、はい、ギャランっていうのは一体どういう意味の、日本語とどういう意味なのかっていうのはちょっと知りたくてですね、かけたんですが。ああ、そうですか。はい、これはそうですね、なんて言ったんですか、華麗なとかですね、ええ、なんかそんなような意味だっていうことを聞いたことあるんですが。そうですか。はい、ちょっともしかしたら離れるかもしれないんですけども、はい、昔西城秀樹さんギャランドゥって歌を出してたんですが、それとの関連は多分ないと思うんですけど。あ、関係ない。はい、ギャランっていうのはですね、なんていうのかな、世に出てきたのがですね、もう20年前なんですよね。あ、そうですか。ですから、ちょっと詳しくは申し訳ないんですけど、ちょっとよくわかんないですが、その頃の印刷がですね、それでもしですね、詳しくということでしたら、メーカーの方ですね、今番号をお知らせいたしますので、はいはい、ちょっとお待ちくださいね。はい、三菱自動車工業お客様相談センターでございます。受付時間は月曜から金曜の。相談したかった。しかも西城秀樹のことで。5時まで受けたまわっております。惜しかったな。いりますが、改めておかけ直しくださいませ。どうしようこれ。
西城秀樹さんの事務所に電話し、あ、それだ。ひょうたんから困んね、本当に人間ね、追い詰められるとグッドアイデアが湧くね。もうね、どうやって解決しようとずっと考えて考えた結果、唯一の光がね、三菱のギャランと多分関係あるはずだって言ったらね、でこれがダメだったらもうお先真っ暗っていうところまで追い詰められましたよ。断崖絶壁ですよね。もうビーチサンダルのかかとが濡れちゃうぐらい断崖絶壁でしたよ今。それがね、追い詰められたら人間、そうですよ、西城秀樹さんの事務所の電話番号なんてすぐわかるんですから、 TBS なんですから、声かければよかったんですよね。あ、でも三菱自動車さんどうもありがとうございましたね。少なくともあの人真面目だったね。あのですね、ギャランっていう車が登場したのは20年前でございますので、でギャランというのは12年前ですから、これはあの関係ないに決まってますね。今冷静になって考えてみよう、俺絶対関係あると思ってたんだ最初。関係ないはずがない、ルーしか違わないんだからね。なんでだよ、一文字しか違わない、関係あると思う。じゃあ高嶋政信と正弘は関係ないってことか。それで絶対関係あると思ってかけたら、もう評判から駒だよ。でいてですね、あの西城秀樹さんのですね、事務所であるところのアースコーポレーションさんにですね、ちょっと相談してきました。はい、アースコーポレーションです。お忙しいとこすいません、はい、あの私の TBS ラジオの伊集院光と申しますが。はい、お世話になっております。あ、お世話になっております。本当にお忙しいとこいきなり申し訳ないんですが、はい、こちらのアースコーポレーションは西城秀樹さんの所属してらっしゃる事務所ですよね。はい、そうですが、ギャランドゥっていう曲ございましたよね。はいはい、ギャランドゥに関して詳しい方がどなたかいらっしゃったらですね、ちょっとお話を聞かせていただきたいんですが。ああ、そうですか。ですね、うちじゃあの天貝というものがおるんですが。はいはいはい。今少々お待ちいただけますか。はい、天貝さんはギャランドゥと、今アニメーションワールドというところにですね、はい、外出しておりましてですね、そちらに電話していただければと思うんですが。あ、そうですか。はい、この方は、西城秀樹さんに、まあ、お詳しい方ということで。そうですね、ヤングマンの作詞なんかもしてる方なんですけれども。あ、そうなんですか。この天貝さんに聞けばですね、まあ、ギャランドゥは元よりですね、はい、傷だらけのローラですとか。そうですね、愛の園ですとか、はいはいはい、あいた歌のことも全部わかると思います。あ、そうですか。はい、わかりました。はい、じゃあ今声優のコマーシャルに乗ってる自転車の種類とかもわかります。そこまでだとかちょっとわかんないですけども、とりあえずかけてみる。まあこの事務所で一番詳しい方ということは間違いないですね。はい、はい、わかりました。はい、どうもありがとうございます。よろしくお願いします。失礼します。はい、ありがとうございます。はい、どうも。我々の捜査線上に浮かんだ男は天貝さんなわけですよね。でいて俺はこの段階ではとりあえずお聞きしたところ、ギャランドゥについて詳しい方ということで天貝さんを紹介してもらったんで、てっきり西城秀樹さんの1階のマネージャーさんっていうんですか、いわゆるね、秀樹版の人だと思ったんですよね。もしくは感激版の人だと思ったんですよ。もしくは声優ウルトラプライス制度版の人だと思ったわけなんですけど、この天貝さんと連絡を取って、結構大変な天貝さんってどんな人っていうのが分かっちゃったりなんかして、これわざわざ天貝さんの出先の会社の電話番号を教わってですね、題して天貝追跡大作戦95決行されました。その電話の模様です。はい、アニメーションワールドです。お忙しいとこすいません。はい、私ですね、TBS ラジオの伊集院光と申しますが。はい、そちらにですねアースコーポレーションの天貝マネージャーいらっしゃいますでしょうか。はい、少々お待ちください。はい、この人が知ってればね何の問題もないですからね。もしもし。あ、もしもし。はい、あ、どうも、出先までお電話でおかけで申し訳ありません。とんでもないです。私TBS ラジオの伊集院光と申しますが。どうもはじめまして。あ、どうもはじめまして。はじめましてでいきなりぶしつけな質問で申し訳ないんですが、はい、ギャランドゥというのは、はい、一体どういう意味なのかというのをどうしても至急知りたいので電話させてもらったんですが、わかりますでしょうか。ですね、ギャランドゥっていうのは森田芳則さんが、はい、メロを、まあ、秀樹が独立するんで、はい、くださった時、曲をくださった時に、はい、ギャランドゥのとこだけ入ってたんですよ。でこのギャランドゥって意味どういう意味なんだって話をモンタさんと話しましたところ、はい、まあ女の名前なんだけどギャランドゥって名前ってなかなかないよねっていう話で、まあそのまま残そう、語呂がいいんで残そうっていう話になったんですけども、名前的には後からスタッフとどういう意味合いにしようかって言った時にギャランドゥのギャル、はい、G
GL、あのガールがなまったギャルですね、今、はいはい、ギャルとか言ってるギャルと、はいはいはい、それからアンっていうのが、あの、はい、否定、UN ですね、アンハッピーとかなんかに使うアンと、はいはいはい、それから行動のドゥ、はい、DO です、その3つを、女性集めて作った造語ということにしましょうということで、意味的には、当時ギャルっていうのがすごく流行ってまして、そのギャルの行動みたいなチャラチャラしたのを否定して、はい、でも行動的な女なんだよっていうことで、もっと、かっこいい大人の女みたいな意味合いの名前ですっていうことで、ギャランドゥっていう名前になったんですけども。あ、なるほど、はい。なんとなく語呂が良くて、はい、まあ、モンドさんだから大体こう、外国系の女の人の名前でいいやっていう感じで作って、はいはい、それをみんなで、あの、詩の世界観を作るときに、後付けで、はい、ギャルらしからぬ行動をする行動的な女という意味合いで。はい。あ、そうなんですか。はい。じゃあもうこれが正しいとして間違いないですよね。はい。はい、天海さんはその当時からマネージャーさん。そうですね、もう20年ぐらい、あの、ちょうど若き獅子たちとか、はいはいはい、歌ってる頃に現場の担当になりまして、はい、で、独立の時一緒に、あの、ゲーっていう会社だった、プロダクションだったんですけども、はいはい、一緒に独立しまして、ずっと一緒でやらさせてもらってます。あ、そうなんですか。はい、え、じゃあ20年もって経ってるんで、今、アースコーポレーションでは天海さん 何をやってらっしゃるの？あの、一応専務取締役という、専務さんなんですか。はい。あ、すみません。普通のただ今秀樹さんに一番詳しい人は誰かっていうんで教わったもんですから。あ、専務さんなんです。そんな偉いんですか。とんでもないです。え、じゃあここの今のこのアニメーションの会社にもいろいろ商談とかで行かれてるわけですか。はい、そうです。すいません、申し訳ございません。とんでもございません。おかげさまで、あの、どうしてもこれだけを、あの、今知らないともうダメというやんどころない事情がございまして、はい、ギャランドゥに関して大変よくわかりました。すみません、どうもありがとうございました。ございません、出先まですみません。はい、秀樹さんにもよろしくお伝えください。失礼いたします。はい、失礼します。どうも失礼します。専務取締役だったんだよ。専務取締役だったんだよ。俺らさ、もういきなりさ、ギャランドゥのこと詳しい人だけど聞いたじゃんさ。で、途中で今こうやってさ聞いてみれば、これ落ち着いて聞いてみればさ、ね、西条秀樹さんのことを秀樹って呼び捨てにしてるんだよね、もうすでにね。ね、秀樹がですね、独立する時ですねって言ってんだよな。その時点で俺も気づきゃいいのにさ。なあ、参ったよ、本当によ。見て、なんか結局結論的には、モンタヨシノリさんが曲を作った時に、仮歌で、うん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 、ギャランドゥ、ギャランドゥって入れて、で、モンタヨシノリさんの中ではスタンダードな女の名前だと思ったので、思いつきで、とりあえず、まあ幼少期にギャランドゥという人にはあったんだろう、まあ彼も。これでいて、入れたらしいんですよ。入れていたのを、もともと意味なんかなくて、な、モンタさん、どういう人だったの？俺とかで、女の人の名前って言ったら、例えばキャサリンとか考えるじゃんか。キャサリンとか、まあ、シェリーとか、なんかそういう名前じゃんか。それを、外国の女の人の名前何って言われて、俺たちがキャサリンって言うみたいに、外国の女の人の名前何？ギャランドゥっていう、そういう人だったんだよ。なんか、ここは女の人の名前が欲しいなと思って、もしかしたらお母さんの名前ね、がギャランドゥだったんだと思うんだけど、で、入れたのを、でいて、まあ、この語呂はいいから取っておこうってことになって、で、その後、その、モンタさんも含めて話し合ってできた結果が、ギャルらしからぬ行動をする、行動的な女という意味で、でもいいですね。そういうことですよ。でいて、うちのお気楽ディレクター永田氏はね、向こうが専務だって分かっちゃってるにもかかわらず、自分の名前出てないもんならいい気になって、おい、声優ウルトラプライス L の自転車の種類聞けって言われて、聞けません。それはホリプロとその問題になっちゃうから、それはね。俺も聞きたかったんだけどな、声優ウルトラプライス L の自転車な。じゃあ来週までの宿題、ね、ここで決めておきましょう。北海道札幌、ペンネームおっぱい鳥じいさんからね、今まで日本で一番売れたレコードは泳げたい焼きくんですが、少なくとも去年ちゃんと発売されたシングル CD シングルの中で一番売れなかった CD は何でしょうか、教えてください。この人片っ端からレコード会社とか、まあ、統計出してるところとかあるか。いやでもジャスラックとかああいうとこ電話しちゃうと、要するに今までの累計は出るけど、去年のは出ないよね。あとオリコンとかだって上から何位ってのは出るけど、一番下って分かんないよね。でもやっぱりだ、一個一個しらみつぶしに電話かけるか。電話かけて、一番売れなかった曲は
どれですかって結構失礼な話だよな。それで聞いてどうするんですか、かけてくれるんですか。いや別にね、そういう、いや知りたかっただけっていうのはなあ、いろんな会社で、まあとりあえずメジャーなメーカー聞いて、あとなんかアニアイの日本シングル CD 協会とかそういうのもあるだろう。どうする、調べた結果うちのかみさんだったらうちのかみさん泣くで、そんなの俺が発表して売れなかったのはこの曲でーすだってね。でこれとりあえず調べますでいて、あの知ってる人とかいれば今あのファックスで、あの東京03-5563-1960、東京03-5563-1960まで、多分この曲だと思うとか、こういう調べ方をすればいいんじゃないか、ヒントも少しください。待ってます。じゃあここで、オアシスでロールウィズイット。ということで曲の方はですね、オアシスでロールウィズイット。さすが DJ、英語ベラベラ。ね、すごい、もうあのさ。TBS ではまだ知られてなかったことのがさ、俺が英語読めないっていうのをさ知られてなかったもんだからさ、1回目の新番組の放送の時にさ、みんな洋楽はさ、英語で書いてくるんじゃんさ、まさか俺がなその前で黙っちゃうと思わなかったからな。最近きちんとみんなですね分かってですね、ちゃんとカタカナでですね、ひらがなに振り仮名を振って、ひらがなで振り仮名を振ってですね、子供の自動車絵本のパトロールカーみたいな書き方になってますからね、えらく楽なんですけどね。ほいじゃですね、この後すごいよ、弱っちゃったのがさ、TBS でせっかく番組始めたのにもかかわらず、今俺より人気だもんね、この伊集院ファミリーの、アイドルの女の子が、なんかもうね、殺到してるよね、ハガキが。すごい、すごい勢いで、抗議の。いや、ファンレターがすごい殺到しているですね、豚霊といえばもうおなじみ、豚頭霊下の少しだけメランコリー。まずは豚霊の少しだけメランコリーのオープニングポエム、略してブスポム。ポエム。枯れ散る秋、いつもは100点満点超元気印の私もついつい物悲しくなってしまう、そんな季節秋、私の心はいわば重化学工場に隣接する湖へ垂れ流されるヘドロ色。ダメダメダメ、こんなブルーな私なんてらしくないらしくない。9ボルトの核電池舐めて元気充電したら今すぐあなたの元へかけていく。銀紙奥歯でかじってロケットスタート、レッツファイヤー。とにかく今夜も霊下の少しだけメランウィー。豚頭霊下の少しだけメランコリー。この番組は明日は昨日の2日後、トータルアミューズメントカンパニー風小僧グループがお送りします。風小僧グループ、パコちゃんピコちゃんでおなじみお菓子の恥屋から、豚霊等身大ベロベロキャンディーに続く新しいタイプのキャンディー、その名も豚霊変身いろいろキャンディー新発売。やっほー、豚霊変身いろいろキャンディー第1回発売は45,000朝食。例えばここにある赤を舐めると変身。タロナロロサトラマラ、あばらの上から3枚目強力ついたろが、割ったろうか膝の皿、手もねろ叩けごときひねったるは興奮代理の赤じゃ。続いてこの桃色舐めたろか、なんか豚れへん、ジンジン来てる、ジンジン、なんか体の芯がバワン。私の213センチのおっぱいにあなたのその面をうずめなさい。ほら、あん、気持ちよさそう。この他すぐうんこしたくなるうんこ色、ペロッと舐めると大橋巨泉に変身のドドメ色と、豚霊変身いろいろキャンディーは風小僧グループお菓子の恥屋から10月28日全国一斉発売。うん、じゃあ最後に濁り水色と平賀源内色をいっぺんに舐めてみようかしら、どうなるのかな、変身。風力発電の調子がお、おかしいんだずー、お、見てくれ、お、オールキャップが組んだ、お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 、国になったしね。
マイク生きてんの。ほんま、豚頭霊下の少しだけメランコリー、ちょテレモン業界でいうところ霊手帳。あの右ケツかい、あバワーバワーこんばんは豚霊語でバワーイ。今日はねすごいお知らせがあんのよ。あのね、グラハムベルの電話発明とためぐらいのすごいお知らせだけどもね、おはがきがいっぱい来てるんで、こういっぱい読むです。ペンネームレイカファンクラブ会員ナンバー2番日比野康弘、愛知県瀬戸市、愛知県瀬戸市、矢部美穂クラスのアイドルこと豚頭麗華ちゃん、バワーン。僕は豚霊が大好きです。そこで豚霊のニックネームをいくつか考えてみました。気に入ったものがあれば使ってくださいね。えらーいえらい、日々のえらーい、業界用語でいうところの偉人。それじゃあここで私がお願いしたんだもん、この間1回目の放送の時にニックネームとか可愛いやつがあったら、あの送ってくれないと頭蓋骨にへこみつけたるっていうのを言ったら、やっぱりへこまされたくないようでいっぱい送ってきてるんで読もうかな。レイカちゃんの新しいニックネーム、豚キムチ豚キムチ5点ね。瀬戸朝香の中学時代、なんかちょっとイメージ違うな。ロックフェラービルマーダーケースブック第3号、私結構お気にお気にお気にで、続いていっぱい読んであげないとね、やっぱりね、みんなあんまり悲しくてへそほどいて内臓出しちゃうから、だから私読んであげるけれども、ペンネームブシード、ちょっとドラえもんチックになっちゃったけれどもね、今のね、どこでも行け。さあ、じゃあ江東区のペンネームブシード君、はじめまして。まだ僕は豚のファンになって、豚だってひどいプンプン、豚のことがよくわかりません。そこで質問があります。豚の好きなバッティングフォームはどんなフォームですか。八重樫、元ヤクルトの八重樫、すごいオープンスタンスの上にね、足もっと表に出すからね、外角中届かず。それじゃあここでもう一枚、なんかね、豚霊が喋るとね、スタッフも明るくなるの。よだれ出っ放し、拭かないとへそほどくわよ。じゃあね、続いてこれ、新潟県佐渡郡ペンネーム加藤真理さんからです。レイカちゃんはとってもモテると思いますが、レイカちゃん自身が今までに言われた愛の告白の中で一番感激したセリフは何ですか。レイカの周りにはいつもラブがたくさんだから、キューピッドとかがゴダース単位でいるから、あとたまにグロス単位で仕入れたりもするんで、結構愛がいっぱいあるんだけれども、中学校の時にすごい好きな同級生の男の子がいて、その子が修学旅行の班を決める時に私に言ってくれた言葉で、あのね、エコーかけて、誰かこいつ引き取ってこれがすっごいすっごい思い出、もうドキドキハート、もうよ弱っちんぐね、弱っちんぐだし、もうね、思わず座骨神経痛なるわよこんなの言ってたら。それで、そう思い出したわよ、あの最初に言ったすっごいお知らせ、カージナルスのオジースミスが10年連続でゴールデングラブ取ったのと同じぐらいのすんごい霊下ドキドキ情報発表、なんと超ウルトラアイドル私のデブーシングルができたのだのだ。ただしね、まだね、デモなの、デモね、デモクラシーなのよ、まだデモテープなの、デモクラシーはちょっと間違い。でも今日は豚霊大好きのファンのみんなのためにだけちょっとだけ聞かせてあげるね。タイトルはね、
ちょっとね照れくさいんだけどね、いろんな候補が出てて、ね、候補が出ててね、最終候補がね、一つがねレバーっていうタイトルだったんだけど、レバーはやめ、レバーは可愛くないからやめちゃいちゃい。で、ね、私のね決めたタイトルね、照れるな、エコーかけないとあなたの家族殺す、ときめきハートで恋をして、うわー、超照れ、専門用語で言うところのテレチョツン。それじゃ今日はね、触りだけ、触りだけよ、でもデモだからね、デモだからね、あの、それじゃ聞いて、豚頭麗華のデビューになるかもしれない、デモテープになっているかもしれない曲、かもしれない曲で、ときめきハートで恋をして、仮タイトルレバー。始まりそうよ、きっと膨らべとんとく寿司に木ネジ食べられる、レイカの食欲受け止めて、満腹満腹満腹になれば、きっと多分愛しているわあなただけ。財布の中が空になるまで食べて食べて食べてって、私も食われちゃったりなんかして、チョムカキムタクやや好き、どう私にしてはね、結構ねいい線いってると思うんだけれども、ちょっとねなんかビブラートしたところがあったのが気に入らなかったのと、あのね作ってもらってるのよ、あの哲也に、しかも武田にね武田に作ってもらって、あの金八先生、改め木球先生なんだけど、あれの合間に哲也に、ウィズ哲也に作ってもらったりしたんだけど、あのもうちょっとあのデモから完璧版になったらきっとね、もう すごい売れると思う、スターボーより売れるわよ私絶対にね。あのみんなからこの歌の感想とか待ってます。それで最後にみんなからのおはぎの宛先を言います。郵便番号 107-06 TBS ラジオ伊集院光のアップス、豚頭麗華の少しだけメランコリー、それぞれの係って、係一個もねえじゃんねえの。あの何でもいいから、あのハガキください。じゃ今日はこの辺で、豚頭麗華でした。それじゃ今夜も合言葉は、少しだけグラハムベル、バナナバナナ。豚頭麗華の少しだけメランコリー、この番組は明日は昨日の2日後、トータルアミューズメントカンパニー風小僧グループがお送りしました。いやすごいよね、もうね、あまりに声が可愛くて照れるよね。俺聞きながらすごい汗かいてるもん、なんかわからないけど、俺は聞いてるだけなのにもかかわらずすごい汗かいたり、俺なんかあのずっとこのね、あの隣のスタジオで麗華ちゃんが喋ってる間に声援送って、ほら声も枯れてるじゃん、なんかすごい勢いで、なんか昔は麗華ちゃんの番組振る前と振った後ですごい勢いで喉潰れちゃってるっていうのが、俺がどれだけファンかっていうことも分かってもらえるかなっていう感じなんだけどもね。まあとにかくときめきハートで恋をして、いい曲だったね、ものすごいびっくりしちゃったよ、もう多分ね、オリコン205位は硬いよね、初登場205位は硬いよね。俺の神さんと同じぐらいのところは行ってほしいよね、どう考えてもね。ね、俺の神さん、俺の神さんって、俺はコロンボかよ。このコーナー、ファンレター読まれた人にはですね、あのいつものアップスステッカーの他にですね、なんとです、プタレイの取り下ろしブロマイドがね、TBS の廊下で撮ったやつがですね、ついてきますんで、このコーナー力入れてどんどん送ってください、待ってます。オーラパフォーマンスラディオ from Monday through Friday。平凡なキャラクターがコントローラー一つで大変身、深夜のバカ力が満を持して全国のゲームフリークに捧げる新コーナー、その名もバーチャファイター7。
さて、新しい格闘ゲームのですね、キャラクターとその操作の方法を書いてきてもらうということでですね、もしこれを聞いているあのコンピューターの会社方パクってくれていいですからね、もう絶対よだれだって今どの格闘ゲーム見ても今同じだもんね、キャラクターってね、なんか水拳使いのジジイがいたりとか、あとは空手やってたお兄ちゃんとそのライバル関係がいて、あと女のチャイナドレス系のやつがいてとか、大体一緒なんですから、新しいのみんな欲しがってるんですからね。ペンネーム、国バカ改め人六さんの宴、福島県バーチャ福留ね。A ボタン満面の笑顔、 A ボタン連打さらに笑顔、 B ボタンズームイン朝の日テレ前に来ているガキ相手に笑顔、 B ボタン連打握手して再び笑顔、 C ボタン世界お宝ハンティング、ただそれはどういう行動なのかが書いてねえじゃねえか、世界お宝ハンティングはどういう行動なんだよ。 D、ジャイアンツファン必殺技ABCD 同時押し、24時間テレビで見せる熱い涙、裏技、これ順番難しいでメモりながら聞いてくださいね、ね、上右下左プラス D ボタン、巨人が負けると青田昇に八つ当たり、上右下左プラス B、 握手を求めてきたガキをカメラの死角で回し蹴り、最終必殺技、上右下左プラス ACM タイミングを間違ってお茶の間にダークサイド福留露出これね、ダークサイドモードはね、かなりゲームやり込んでるやつしか出ないらしいですからね、いいっすよ、一回福留さんにやってもらいたいな、ね、俺の本当の顔にズームインって言って AD 殴っちゃったりとかさ、そういうところしたから楽屋の時は福留さんのこういう顔出ちゃってコココココつって、まあ、続いてペンネームマイリトルレバーバーチャセミね、方向キー、押した方向に飛ぶ、 A ボタン泣くかっこ喜び、 B ボタン泣くかっこ悲しみ、 X ボタン死ぬ、 Y ボタン死ぬ、 L ボタンちょっとでも触れたら死ぬ、 R ボタン死ぬ、スタートボタン自爆、セレクトボタン変身かっこその後すぐ死ぬ、必殺技、上右斜め上 XY、LR を同時に押す、ションベン攻撃、少しでも押し間違えると死ぬセミセミ死ぬよな、セミさん泣くでもさ、やっぱりさ、こうボタンの A ボタンとかをこう一番最初押してるとゆっくり押してると、おーしーつくつく、おーしーつくつく、連打になってくるといいよいいよいいよがぶって止まったりするような、あいつだな、あのセミのあの急に止まりっぷりっていうような、いいよいいよいいよぶっね、急に止まるなあ、そういう時すぐ逃げんだよな、ペンネーム番犬宮城仙台市バーチャ大自慢A ボタン負けない、 B ボタン投げ出さない、 X ボタン逃げ出さない、 Y ボタン信じ抜く、以上のボタンは押しても働くとは限りません、いやまず働かず、ちょっと画面がフラッシュするとすぐに消えていくので注意、大自慢な、続いてペンネーム高田真由子ウィズ北島舞こと渡辺バーチャ牧原かっこ巨人、 A ボタン堀内に首の黒いの育ってるぞ本当心の中で叫ぶB ボタンセンターを守るマックを見てあそこだけ停電ですよと木田にこっそり教えるX ボタン猫面牧原モードに突入Y ボタン犬面牧原モードに突入、L プラス R ボタン同時、 L ボタン R ボタン同時、ホームランを打たれ瞳孔が開きっぱなしになるが照明を見れば閉じるかもと思って照明を見つめるが貧血を起こし、うわードームなのに太陽がしかも2つ見えるよと言いながら投手交代とともにラクダ面牧原モード突入牧原なぁ、牧原ラクダの顔似てるよなぁ本当にもう、ペンネームドラえもんのドラえもん北海道
バーチャさだまさし。 A ボタン浮気をしない、 B ボタンしないと思う、 X ボタンしないんじゃないかな、 Y ボタン魔女と覚悟はしておけ。裏技とかねえじゃねえかよ先生。4個4種類のギャグ思いついたら並べりゃいいと思ったよ。その通りなんだよね。渋谷区ペンネームなるなるミニナール。バーチャ新沼健二、また新沼健二が。 A ボタン鳩を放つ、B ボタン敵に向かって鳩を投げつける、 BLA 下右下右 L 大量の鳩にぶら下がり空に飛び立つ、 LBA 右右上上 RB 神さん登場すごい怖い、 BAL、下左上右下自分の飼っている1000万円の鳩を突然焼くなあ、新沼ネタな。でもいいよね、なんかのカンフーのコンボ使いみたいなさやつでさ、鳩使い、ね、両手に鳩をこうやって持ってて、試合始まる前とかにクルクル泣いたりするんだけど、それも一応いろんなボタンとか押すとな。これちょっとでも今回あれですね、先週あこのコーナーもう消えていくかと思ったらかなり面白いですからね。何が良かった？バーチャセミも好きだったんだよな。バーチャ牧原、バーチャセミって結構良かったよね。バーチャ福留もかなりいいんだけどね。俺もよく日テレでレギュラー持ってやるわな、こんなことな。読むわな。すごいんだからもう、福留さん、優しくて。ねえ、もう、いい人で、ねえ、もうみんなダメだよ、勘違いしちゃ。じゃあ、セミ、バーチャセミ、バーチャセミを書いてくれた、マイリトルレバー、横浜。じゃあ、彼にですね、アップススペシャルカード風小僧まで取っとこう、ね、俺もなんだか見るまではあげられないし、スペシャルカードあげます。他の人にはステッカー間違いなく送ります。じゃあ、曲はですねゴスペラーズでウィンターチアーズ、11月9日発売です。ニュースの林、世の中にはですねいろんなこと起こってますね。微笑ましいニュースもあればいかにも怪しい、単位でいうとこの一横山弁護士といった感じのですね、そういうこう情報とかもいっぱい乱れ飛んでます、ね、そんな中でですね私がいろいろ目をつけたニュースをですねピックアップして喋っていこうっていうコーナーなんですけども、あのね新聞記事を最近スクラップしてるんですよ。みんなに一応伝えようと思っていろんな記事をスクラップしてるんですけどね、1週間振り返ってみるとね、なんでこんなの貼ったのかなって分かんなくなってるのも結構あるんでね、自分で貼ったのにもかかわらず。その中で先週の半ばぐらいにあったですね、新聞、20日の新聞かな、金さん銀さんの、銀さんの肺活量、80歳代並みの若さ。ね、内容読めよ。103歳ツインズ、成田金さん、蟹江銀さんの2人が、19日、名古屋、簡易保健健康センターで人間ドックを初体験した。病院の前では体調は良好、検査は何やら怖いね、やめようかと言いながらもくす玉を割りどんな行動なんだよおいな、これがもうわかんないやんか、検査は怖いね、やめようか、パンパカパーンパカーって割って、看護婦から花束を送られてにっこり、身長体重血圧の測定や骨密度チェックなどの検査に挑んだ。身長測定では金さんの曲がった腰が出っ張って測れず前向きで測定し直す一幕もあったが、銀さんの肺活量チェックでは80歳代並みと言われ、そうかね、いつまで生きるかねとご機嫌だったっていう記事なんですけどね、僕はね僕は思うんですけど、金さん銀さんにすごくみんな変わったことをやらせるのがブームじゃないですかね、なんかこう急に何かスポーツ中継を観戦させて見たりとか、夜中起こしてテレビに出したりとか、みんなね使う方はね、なんつうんかな、ちょっと例え話長くなりますけれども、僕の友達ですごくお金持ちの子がいたんですよ、小学校の時に。その子が持ってたゲームウォッチのすごい高いやつがこうパカって開けると、その蝶子貝のところがもうペコペコになってて、誰かが最後に触ったら壊れるという状況だったんですよ。で、壊したやつが嫌味言われるし、弁償させられるわけですよ。そういう時の今、だから、
そういうその時の俺ぐらいの気構えで金さん銀さんをいろいろテレビに出したり僕はした方がいいんじゃないかなっていう弁償だよ弁償とどめじゃねえなんていうの壊したらね弁償じゃないですか。であとすごく思ったんですけど人間ドックでこう今までの取ったデータによってこの人は80歳代並みの若さっていうことで103歳にもかかわらず20歳も若い若さなわけじゃないですか。でも40ぐらいの親父が20歳って言われるのは嬉しいと思うんですけど103歳のやつが80代って言われてどれほど違うもんなのかっていうすごい気になるんですよね。であとさらに100代のデータっていうのは出てんのかっていう、だって80歳代の平均の体力っていうことで言えばおばあちゃんの平均寿命って80ちょうどぐらいでしょ、80ちょいぐらいでしょ、じゃあ80歳代でしょ、要は80歳代っていうのは死んでて平均なわけでしょ、逆に平均寿命ってことは肺活量とかねえじゃん。じゃあそれはどう考えてもそういうデータとかぶんないんですかね。あと思うんですけど80歳代のその平均っていうのは80歳代で今まで人間ドックに来た人って何人ぐらいですかね、その何人ぐらいの平均で測ってるんですかね。でさらに言えばね103歳で人間ドックに来た人ってこの人ぐらいじゃないのっていうことはさ、この人の記録がそのまま103歳の平均になるわけじゃないです か、 だから金さん銀さんの銀さんは103歳の平均と同じなわけですよね。多分資料が少なすぎて、一人ならば資料が少なすぎて平均とか出しようがないでしょ、こんなんどう考えてもねえ。そう思わない？じゃあこれ金さんと銀さんで金さんと銀さんが両方103歳でやってるわけだから銀さんは何歳代だったんだろう、銀さんは妥当に103歳だったらすごいな、それはどれぐらいだったんだろうっていう、このね私はねこの何でもやらせるんじゃないと思うんですよ。僕思うんですよね、こうよく金魚とかでさすごい長生きした金魚とかいるじゃないですか、そういうのって割とおっぽっといて長生きするやつっているじゃないですか、何にも青子とかいっぱい湧いちゃってさもうデレンデレンになっただからさまだ生きてるよこれってなるじゃないですか、そういうの綺麗な水に入れたら急に死んだりするじゃないですか、急にあれあんな汚い水で意地でも生きてたのにっていうことあったりするじゃないですか。金さん銀さん大丈夫だいいいの、俺は逆の意味でこういう人はそっとしておいた方がいいと思うんですよ。でいてこの人ちょっと前後して世界一の長生きの人が出たんですよ、世界一の長生きの人の記録が更新されたんですよ。その人は、こっちにもスクラップしてあるんですけど、フランス人の女性ジャンヌ・カルマンさんが120歳、え120歳、僕はねすごくね思うことが一個あるんですけど、人間は生まれた時にこうはいはいじゃないですか、生まれですがもうコロコロしかできない、その時ハイハイじゃないですか、それでいて、まあ、僕らもいろんなデータを取ってますけれども、このハイハイの次には捕まり立ちになって、それで捕まり立ちだった人がちゃんと立てるようになって歩けるようになって、でそれがこう年取ってくると腰が曲がってきたりとかだんだんシワが増えてきたりして、80歳ぐらいの段階で、まあ、亡くなる人は亡くなるし、90歳ぐらい亡くなる人は亡くなるし、で今までまあこの泉重千代さんを見てるから120歳ぐらいまではすごいおばあちゃんとおじいちゃんになるの分かるじゃないですか、これ以降の人間の記録はないわけですよ。150歳で角とかねね、180歳で翼ね、ね202歳でビームってことも考えられるわけですよね。だからね僕はね大事に銀さん銀さん長生きしてもらってね、俺の予測とこするところの350歳のキャタピラまでは行ってほしいんですよ、キャタピラとメガ粒子砲のところまでは行ってくんないとダメですから、みんな周りの人がいたいたずらに銀さん銀さんを引き回すんじゃなくて、テレビに出すんじゃなくて、本当に普通の生活をさせてあげることで、まあとりあえず締めの言葉としては目指せキャタピラとそういう形でお願いしたいなと私は、ほいじゃここで1曲、11月8日リリース、小沢健二さんでさよならなんて言えないよ。 Yes TBS It's enjoyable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 日本一短いデブへの手紙。
誰もいない一人ぼっちの部屋で突然面白いことを思いついても、それを伝える相手がいない。でもそれを明日になると忘れてしまう。それが人間なんですね。それを日本一短い手紙としてしたためて、このデブに送ってくれまいか。そうすれば君のその素晴らしいセンスを持った何文字かが僕の心を温めてくれる、そういうコーナーです。新コーナーです。そうですね、だいたい原稿用紙1行分20文字ぐらいでですね、何でもいいです。感じたこと、面白いことを書いて送ってください。で、今日は1回目ですから、このデブから日本一短いあなたへの手紙、いくつか読ませてもらいたいと思います。替え乳首。いや本当にですね、いろんなことが頭の中交錯する、一行でもう、昔芥川龍之介の小説に関して言うならば文字数ではないと、その行間に詰まっている何かを感じ取ってくれればそれはいいんじゃないかなと。じゃあ続いて、日本一短いデブからの手紙。巨大ケツ男、1メートル前で立ちこぎ上り坂。情景が浮かぶわけですよ。男なんですよ。巨大なケツで学校の行きの上り坂を1メートル前ぐらいをプリンプリンさせながら、それそれそれとアフレコしたいような乗り方をしている人を見ている時に、ものすごく自分の中に喜怒哀楽のどれともつかない気持ちがこう上がってくる、そんな手紙ですね。それでは続いて、日本一短いデブからの手紙。アミンの空手やってる方。嘘のペスと本当のペス、発見、うまい魚、露天風呂、あれさえなけりゃの宿。いい、これをもう皆さん、今ので20文字でございます。今のでもう作文用紙1行でございます。そういうですね、素晴らしいものを皆さんから送ってほしいですね。まだまだありますね。日本一短いデブからの手紙。謎ジュース。特にこのコーナー、皆さんでこう一人一人その人の人生経験ですとか、いろんなインスピレーションの仕方で広がるものが違うと思うんですよ。僕の中で謎ジュースっていうんで浮かぶものっていうのは、こう畑の中に一個ボカーンってこう自動販売機がボロボロのやつがあって、これぶっ壊れてんだろうなと思うと、100円入れると作動はしてるんですよ。でも見本のジュースの缶は全部取られちゃってるから、押したら何が出てくるんだろう。謎ジュース。それが僕なら謎ジュースなわけですよ。もう他にもいるでしょうね。よくアメリカの缶ジュースとかでさ、周りが昔の缶詰みたいにさ、紙で貼ってあるやつとかの紙が取れちゃったやつってさ、それはそれで謎ジュースだと思うわけですよ。謎ジュース全部で小さい文字を入れても 1,2,3,4,5 文字、この5文字でこう何か表現してるんじゃないかなね。そういうことでですね、規定はですね、20文字以内ね、これ点丸含まずで結構です。点丸含まずですから、純粋に漢字とひらがなの量で20文字以内、私へのですね、本当に短い手紙で結構です。郵便番号 107-06 TBS ラジオ伊集院光のアップス深夜のバカ字から、日本一短いデブへの手紙の他にまで20字以内で、送ってください。じゃあ最後に一つ短い手紙を。横山弁護士、水につけたら20倍。
10円しか。とりあえずね、じゃあ次のが今日かかる最後の歌だと思いますけれども、一応アップス月曜日、俺の曜日のもう今年いっぱいはこの曲を押していこうっていう、ね、いい歌なんですよ。謎ジュースという言葉以上に味わい深い歌で、一応ね、あの元々インディーズで曲出してるの多かったんだろう、俺の好きな、まあラッパーって言えばいいのかな、まあラッパー下町兄弟とサモスとヤスシさんの曲で、12月6日ポニーキャニオンから今回発売になります。ミモザの咲く頃。あのね、最近ほらあのジャパニーズラップブームでさ、お笑いの人とかがさ企画版と称してさ、急にコメディアン同士でラップ出したりするじゃんか。ムカつくね、すごくね、こういう本家の俺もだよ、俺もだよ、もう死の底から響くような声、もしくはうちの近所の魚連れのおじさんの声で言うことはないんだけれども、好きなんですよ、J ラップの中でね、昔からね一生懸命やってる人でね、変な話手売りでレコード自分ですって手売りでボンボン出したりしてね、売ってた人の下町兄弟っていう人でね、自分も曲手伝ってもらったりしたことあるんですけれどもね、12月の6日に出ますんでね、ミモザの咲く頃ポニーキャニオン、久々に、私はねひねくれ者なんですよ、局とかからこの CD 押してくれって言われると意地でも押さない、引くね、かえって妨害工作だね。でも自分でね言い出すとね、ちょっとみんなにも聞いてもらえたなと思ってしまうわけですよ。さて、今日バックスとかいっぱいもらった中に何個か、CD こいつが売れてないんじゃないかっていう候補とかもありましたんで、そんなものを参考にさせてもらいながらですね、来週までにまたレコード業界の花つまみ者としてわざわざ電話をかけてきて、もしもしお宅で一番売れてない CD 何っていういうのを聞いて、で宿題をですね、きちんとやっていきたいと思います。それから新コーナーがですね2個で、あ、プライドオブプライスっていうコーナー、あれプライドオブプライスっていうコーナーがさ、確かさ、彼俺パーソナリティの彼いるじゃんさ、彼さ始まった週にあのコーナー説明するときにさ、すごい気取った口調でさ、俺このコーナーに人間の個人的な差が出るんだよね、だからすごい好きなんだよなんて言ったじゃん。なくなってるよ、なくなってるよ、おい、早くも。ね、スパン早いよ、スパン。ね、思いついたハガキは全部出しとくようにね。新コーナーとりあえずできたのが、筋肉番付と、それから日本一短いデブへの手紙。ね、この辺書いてください。だからね、いろんなのハガキいっぱいもらってますけど、僕はラジオに関して、全部目を通させてもらいます。全部目を通させてもらって、自らこいつは面白いというものを採用させてもらいたいと思っております。でいて、読まれたハガキ全部に、アップスのステッカー、なかなかいいぞのハガキ、今日初めて出ましたけれども、アップススペシャルカード、最高、参った、ね、参ったというハガキにはですね、もらってびっくり、風小僧。これ風小僧自体はね、漠然としか僕もまだ分かってないんですけど、西日暮里の駄菓子問屋をディレクターが歩いていたら山積みになっていたので買ったけど教えないね、それ以上のことは謎謎ね、風小僧ね、もうね、使いすぎるとね台風発生しちゃうぐらいのものだから、これだけはね使いすぎないようにしてくださいね。すごいここまで来たよ、最後に喉、この後明日いいともハードスケジュールだよ、もういいともボーリングだから、その後ね、それも帰って寝ればいいのに、一回行きゃ5、6ゲームはやるからね。しかもマイボール、作ったマイボールが16ポンド。死ぬ気か、俺。ね、自殺行為のボーリングをですね、していきたいと思ってますわ。あと何でもいいから、ハガキちょうだいよ。でいて、面白いハガキを元にコーナーできたりするから、もう他力本願、他力本願。ね、頼むよ、君だ。ね、君にやってもらいたい。お願いしたいということで。ね。じゃあ今日はですね、今また後ろからぐるっと入ってきたですね、この曲を聴きながら、ゆっくりお別れっていうことで。もうダメだ、ディレクターが今。ゆっくりお別れってことで、これを聴きながら味わい深く終わると見せかけて、もう声が出ないのに逃げようかと思ったら、いや、伊集院、もう1分ぐらいあるから、喋んな、喋んなって言われちゃって。なあ、前でさ。ファックスね、結構ね、来てるんだけれどもね、全部ね、ヒントばっかなんですよ。ねえ。前は、とりあえず来週までに生きてたらですね、また会いましょう。で、途中で死んだ場合にはですね、香典は5000円以下は認めずね、これはそれ以上の形でね、香典を払うと漏れなくですね、小さな袋に入った塩がもらえますんで、それ誰でもくれるんですか、あれは。誰でも、うちのじいちゃんの時もくれましたんでね、その辺よろしくお願いします。それじゃあ、私は寝れれば寝る、もしくはバッティングセンターに行く。
にちは。おい、すごい格好あるよ。まだ2分もあったんですね。あと1分ぐらいあるんですね。何やろうか。みんなで一緒に秒読みする、秒読みね。え、さあ行きましょう。60秒前、将棋かよこの野郎ね。そろそろこれでこれで、まあ、あと1分の、あと1分の、なんだもうね、今日ね本当に疲れちゃってね、まだね、あの韓国からお腹の中にキムチ入れて運んできて、うんこもしてないんだから、まだ、あ、体の中は韓国なんだからね、大変なんだから、まあ、いや、あとはこの曲いい曲だからね、言いそうだけど聞いて、いやもうおやすい、俺は寝る、やろう。